って、スエさん。うわー待って、それについて調べとくん忘れた。あの麻雀ファイトクラブの SP に私があのキャラ参戦をねすることになったんだよね。え、ちょっとそれ調べないとだよね。ちょっと詳しくね、あの SP っていう方はね、あのスマホだけでできるスマホバージョンの麻雀ファイトクラブなんですけど、ちょっと難しいね。麻雀ファイトクラブ、あのゲーセンにあるやつもあるし、スマホバージョン の, あのアプリもあるんですけど、そっちの方だね。そうなのよ。藤森さんいらっしゃい。いちごの妖精さん、 HK さん、おがこさん、かんちゃん、のぶしゃん、客キラありがとう。オートムさん、 DRM リーダーさん、たーくんいらっしゃい。コロボおたか、あさみさん、まささんありがとうです。りんごジュースいいな、私も音も飲みたいな。あ、充電ないじゃない。音も飲みたいな。ひでまーすさんいらっしゃい。のもさん、ひろしさん、しんいちさん、じゃくちゅうさんありがとう。虹色さん、かわいい。お疲れ。ありがとう。おしげさん、こしさん、じいさん、ひろゆきさん、ありがとう。あさみさん、星花火。おさぴーさん、お疲れ。ありがとう。たぐけんさん、ありがとうです。あ、ありがとう、大将さん。昨日、ネット M リーグ放送でしたけど。皆さん、見てくれてありがとうございました。そうそう、衣装もね、今回からその衣装さんがついてね、あの今回の衣装はね、オールインワンですね。このつなぎというか、上も下もね、あれセットなのよ。あ、可愛くない？めちゃくちゃ可愛かったです。ありがとう。あさみさん、金魚ありがとう。ああ、まみちゃんもありがとうです。見てくれたかい。靴もね、あんま見えてなかったかもだけど、靴めっちゃ可愛かったの。もうね、ほんと、シンデレラみたいな。靴の、なんか色もね、ちょっと水色で、真ん中にすごいキラキラついてて、めっちゃ可愛いお靴だったんだよ。ねえ。ブルームーンさん、かわいい、ありがとう。アマトーさん、お疲れ様。ゴールドシップさん、メリーさん、ありがとう。ブルームーンさん、かわいい。大将さん、パチパチありがとう。台風あっち行けって言ったおかげでこっち直撃に。え？あれ？ちょっとずれた？でもともとさ、四国やばいって言われてたよね。コロボのとこになっちゃったの？気をつけて。え、いつ来るんだっけ台風。ペクポワさん、おパパ、ネルさん。え、今日ね、そう、今日はちょっとお仕事でめちゃくちゃ体をね動かしてて、うん、すごい体の疲労感がすごくて、いい疲労感ですね。でも久しぶりに、明日なんか使ってない筋肉が筋肉痛になってそうだ。スウェさん、花火たこ。ブレイブさん、ヒロシさん、ロボリンさんいらっしゃい。ロブシャン、お疲れ様。ロッピーさん、今日はたっぷり昼寝4時間それ寝れんくならんの？いいなあ、お昼寝。
私も見習わねば、お昼寝系ユニットとして。おしょうさん、金魚ありがとう。 HK さん、星花火ありがとう。星花ペイ、キュウインさん、キンキンさん、フーガネットさん、いらっしゃい。大将さん、星花火、おパパ、金魚、 HK さん、星花火、おさぴーさん、かわいい、たかほしハートさん、ありがとう。 HK さん、星花火ありがとう。あ、ゴンちゃん、金魚ありがとうです。スイカさん、星花火、セントちゃん、いらっしゃい。僕は純粋さん、星花火ありがとう。エイジさん、いらっしゃい。しんいちさん、金魚ありがとう。金ちゃん、いらっしゃい。にじろさん、パチパチありがとう。大将さん、フルーありがとう。滞在4時間の日帰り、北京いいな、北京行ってみたい。聖子ちゃんの曲、聖子ちゃんの曲、うんうんうん、I will follow you、 あなたについて行きたい、 I will follow you。 はい、スイカさん、振る、あー、ありがとう。所さん、事件ですよ、やっと告知できました。あ、31日って書いてたかな、放送。さっきね、X で8時半ごろ告知させてもらったんですけど、 NHK 放送の所さん事件ですよという、所ジョージさんの番組に出演させていただけることになりました。やったー。今回は眠りがテーマでございますので、しっかり眠りについて学んできました。ぜひご覧ください。なんかね、先週の回で、なんか次週のやつでもう私の告知が、私も出てたみたいな言ってくれてた人もいたんですけど、来週ですね。やった、カノーさん、ヒョコキラダルマありがとう。サロくん、おわー、サトシさん、あ、そうそうそう、スーピーズってね、入れてくださってたよね、名前のとこにね。嬉しい、うわー、新鮮だ。ブラッチ、いらっしゃい。ゲリラ、かわいいだ、助けて、だって、スノーさん、あははは、は参ります、ゲリラひなほ。僕は純粋さん、カーマインさん、ありがとう。ブルムーンさん、マコさん、パチパチありがとう。おしげさん、パチパチ。ローマジヨシさん、お疲れありがとう。あー、インスタも見てくれてありがとうございます。ちょっとインスタもね、頑張って投稿していこうかと。今日もちょっとストーリーと投稿やってみました。本当にね、インスタもう前に投稿したのが太古の昔すぎてさ、毎回思うんだよね、新しいの投稿するたびに、うわ、めちゃくちゃ投稿してなかったなって思って、久しぶりに載せときました。宗隆さん、花火ありがとう。ローマ字まこさん、パチパチ。トキピタさん、金魚ありがとう。三浦さん、ひろゆきさん、たけさん、ワイドとけいさん、ありがとう。ぐち、星花火ありがとう。いずきゅん、パチパチ。ひでますさん、金魚。おさぴーさん、たこ花火。なるなりさん、いらっしゃい。いずきゅん、パチパチありがとう。スナフキンさん、いらっしゃい。トギ、いらっしゃい。そろそろ M リーガーですか。まだまだ道のり遠いよ。タイ釣りしたのね。え、タイ釣り、あー、宣伝で出てたってこと、ユッキーさん、先週のやつの。そうよ、眠りに良いことしてきたから。ヘンリーさん、ワンダーさん、ヤマピー、ダイヤリでした、ありがとう。
対戦できたぜ今日。のぶちゃん、かわいいありがとう。ゴールドシップさん、かつおさん、パチパチありがとう。そうそう、あ、これこれ11周年特設サイトアニバーサリーイベントってやつか、これ。あ、これだこれだ、マイリーグに私たち入るんだ。マイリーグとは、10時よりマイリーグ、8月26日でも始まっとるやん。始まってた。着せ替えできるようになったんだね。私のこのやつ着せ替えできるようになったってことか。嬉しいの。のびちゃん、かわいい、ありがとう。サクサクさん、お疲れ様、ありがとう。ローマジユキーさん、金魚ありがとう。え、あ、目薬さしたいな、目薬さしたいな。秀幸さん、いらっしゃい。まーちゃん、ありがとう。SP に参加してるプロ雀士全員がイラストキャラじゃなくて写真のままプチプロとして登場。あ、これでも新しい出来事だよね多分。ネコプ、今までさ、イラストの皆さんイラストだったよね。それにあれか、載せてもらえるのか。わーい、まーちゃんお疲れ様。カツオさん、キラキラありがとう。パチパチか。ムラピーさん、いらっしゃい。ありがとう、サトシさん予約してくれて。おしるこさん、ローマジユキーさん、星花火、エルモさん、ありがとう。ローマジユタさん、金魚。お、ツーホンさん、いらっしゃいです。すごいさん、うん、ありがとうございます。我が家の女子目線。それひなちゃん、じいさん、パチパチありがとう。テストさん、僕もペガサス、ありがとう。のぶちゃん、ひてゆきさん、パチパチありがとう。おわこさん、レインボースター、ありがとう、たくさん10個も。ひでゆきさん、バラありがとう。アントワーヌさん、ひろちさん、とことこさん、海ほたるさん、いらっしゃい。ひでゆきさん、星花火ありがとう。ブルムーンさん、結婚してありがとう。まーちゃん、パチパチありがとう。あ、ありがとう、ようちゃん、衣装も見てくれてありがとうです。スウェさん、フローありがとう。スーピーズの直前の全国区の番組、そうだね、まだデビュー前だね、放送がね。ほんとだ、もうちょっとだよ。サルくん、お疲れありがとう。虹色さん、足長く見えた。ありがとう。のびちゃん、フルありがとう。タータンさん、星花火。まっちゃん、パチパチ。コンドルさん、こんばんは。コウエイさん、花火ありがとう。まーちゃん、フルーありがとうございます。酒は飲め飲むならば、ひん。ところさんの番組ってテーマが睡眠についてなのね。今回のテーマが睡眠についてなのよ。毎回ね、いろんなテーマでされてると思う。海ほたるさん、お疲れ。あさみさん、川崎さん、星花火、のうさん、いらっしゃい。
スランプくん、海ほたるさん、パチパチ、ゆうささん、におさん、ありがとう。ローマ字よしさん、かわいい、ありがとう。ローマ字よしさん、100キラありがとうです。楽屋のすみっこひなほちゃん、ああ、それ誰かもコメントしてくれてた。そうやで、私のあれ通常体制です。あのすみっこは結構本番前にずっとあれが落ち着くのよ。で今回のさ楽屋がさ、かなりなんだろう、まあ、座席だったから縮こまりやすかった。テロップスーピーズになってたねって、ね、嬉しい。ボブマスターさん、ちょっと始まる前だけどもうスーピーズです。ユッキーさん、フルーありがとう。筆ペンボールペン、ん、筆ペンフーフー震えるフーフー、たたたた君へのグリーティングだ。はい、マシャマシャさん、ヒラさん、いらっしゃい。ローマ字マサさん、花火ありがとう。今までの自前の洋服良かったけど、衣装もおースーピーズっぽかった。なんかね、あの衣装さんが結構ね用意してくださってて、でどれにするかあの決めさせてもらえたんだけど、すごいね可愛いと思って、その今回の衣装決めました。アントワヌさん、ありがとうありがとうね。サルくん、金魚ありがとう。シルファさん、ありがとう。花火爆弾、じいさん、星花火ありがとう。ロベッチさん、いらっしゃい。あー、やみチャンネル TV 見てくれた、ありがとう。そうじゃん、放送されてたからね。テレビ見たけど、パーソナルカラー診断とかメイクとか面白かった。あ、そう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 、あれ私も行きたいんですよ。のね、パーソナルカラー診断といって顔のあの系統、まあ何色が合うかとか、服何色が合うかっていうのを診断してくれたり、骨格とかこのどういうワンピースとか服が似合うかっていうのを診断してくれるお店があるんだよ。そう、行きたいのよ私も。だいたいさ、自分の中で、まあ、経験的にさ、これが合うなとか合わないなとかはあるけど、ちゃんと診断してもらったらめちゃくちゃ自信持って言えるよね、それね。気になる、このイエベとかブルベとかよく言うじゃん。みんなもイエベかブルベで分かれてるんだよ4種類のどれかだから、みんな調べてみそう。この肌の色とか、あと目の瞳孔の瞳孔とか眼球の色とかで分かる。マサさん、お疲れありがとう。マシャマシャさん、受信料払っててよかった、えらいありがとう。キミヒデさん、パチパチありがとう。きなこいさん、そうなんですよ、ぜひ見てね、ところさんのやつ事件ですよ。のぶさん、レベルじゃない、レインボーさん、パーソナルカラー診断はね、あのや屋台みたいな感じでね、カーフェスタに、あの愛媛にその車のイベントが来られてた時に、なんかねパーソナルカラー診断ができるよっていうコーナーがあって、そこで一回やってもらったことあるかな。だからなんかね、ちゃんとしたっていうか、もっとね結構細かく診断できたりするんですよ。そうなのよ、それはしたことないね。おたちさん、結婚してありがとう。多分だけど、
私のねパーソナルカラーはねイエローベースの春ですね。セカンドが夏かな。春夏秋冬に分かれてる顔が、春か夏か秋か冬かなんだけど、春はパステルカラーとか明るい色が顔に似合う、服とか着た時顔が映えるような人。夏はねブルーとか水色とか涼しい色が似合う人。秋は本当秋っぽいというかもみじ、ちょっと暗いけど暗い、淡い感じというよりかは暗めの落ち着いた大人って感じ。冬はパキッと真っ青とか真っ黒とか真っ白とか真っ赤とかが似合う人だね。顔がすごい綺麗な顔立ちの方かなが冬って言われてる。みんなどれ？そう言われたら春っぽくないと思った。私マサさんありがとう。花火ハートのアローマジヨシさんいらっしゃい。天月さんありがとう。須田さんが言えて喜んでたけど、おひなも小島さんにいつか大島さんって呼んでみたくない？え？夢です。いつか呼べるかな大島さんって。須田さん言われてたね。ロブさんタコ花火ありがとう。天月さんいらっしゃい。マイチームでひなほプロ大活躍して勝ち抜けしました。あらありがとう。エブリエブさんやってくれてるってこと？じゃあ待ってね、マイチームをねちゃんと勉強しとかないかな私。つよぽんぬさん、プルタさんありがとう。ワンダーさん花火ありがとう。パッと光って咲いた花火を見てた。はい。モーリーさんありがとう。ノブーさん100キラありがとう。ピルクルタコ花火、ナノハちゃんいらっしゃい。テストさん回復ポーション、オサピーさん金魚ありがとう。あ、ジャンさん、香里さん、ルンガリありがとう。SP のガチャ出なかったけどマイリーグのメンバーに、あーありがとうございます、入れてくれて。そうだ、ガチャで私が出るってことだよね。おー大地さん予約録画ありがとう。愛媛は台風危険です、金曜日に通過でしょうかって。愛媛ね、そうよ、四国結構来るって聞いてたけど金曜日か。店長くんいらっしゃい。トトロさん、アブタヨウさんありがとう。調査対戦靴のお仕事やりたいわそれ、調査対戦靴のお仕事。いやもうその本当普段使わない筋肉をね使ったよ今日。ローマ字よしさんパチパチありがとう。そうだね、お供飲もうかな。ちょっとじゃあお供紹介するね、早いけど結構遅れてるか。はい、今日は国産果汁果物ミックス。はーい、おいしそう。なんか果物多いね最近。新しいものどんどん買っていってってるけどさ、結構果物系多い気がする。わっすごいとろみある。はい、はい、では嬉しい告知もあったし今日も来てくれてありがとう。おめでとう。おやすみ。
おお、すごい、結構果汁すごいかも。うわ、やっぱり果汁 100% だったんだけど、すごい濃縮還元だった、すごい。なんかね、結構酸味あるね、オレンジの味が強い、美味しい。うん、美味しい。テクポワさん、かわいい、ありがとう。よし、待ってね、どこまで行ったかな、これ。あ、服部ちゃん、フルトありがとう、頑張ります。ネット M リーグ見てくれて、ようちゃん、そうだね、昨日は田中さん、放送の時ね、田中さんお休みでしたね。うわ、ここも読んでないな、まだ。あ、ここまでか。うわ、さとしさん、モンバス行ってきたの、うらやましい。あれ、言ってたやつかな、いいな。プレプレさん、ありがとう。ワンガンさん、ありがとう。ファイトクラブ、今日参戦参勝、おー、すごい、ありがとう。今日も嬉しいな。もうちょっとだね、ダイヤまで。なのはちゃん、キラ100ありがとう。天中くんもありがとう、100キラ。101、ワンコそばさん、いらっしゃい。虹色さん、ラブレター。最近すぐ眠くなってしまいますね、こう疲れやすいからね、夏ってね。ひらさん、あ、こ、足のあれかな、配信の時ってこと。ヤマピー、カギヤー、ありがとう、カギヤー。サイさん、清水さん、ありがとう。マミちゃん、フルー。所さんの番組告知の2枚目じわったそうだよ、あれ通常なの、よく写真撮られてるかまいさん、100キラギフト、ありがとう。マクツーさん、ピーリスさん、ありがとう。そうなの、ユッキーさん、釣りとお昼寝がちょっと関係、お昼寝というか、ね、眠りですね、関係があるんですよ。大将さん、また明日。猫ぷー、パチパチ、ありがとう。和則さん、あきさん、こうじさん、いらっしゃい。こしさん、ありがとう、花火たこ。うわ、ハーブ侍さん、ありがとう。 M リーグ見てくれて。ひらさんも見てね、ぜひ。のいちさん、いらっしゃい。ハーブ侍さん、回復ポーションありがとう。ところさん、早起きだからね。そうだよ、ところさんめちゃくちゃ早いんですよね。4時半とかに起きられてるって言ってたかな。テストさん、フルー、ありがとう。あ、ありがとうです。一生見てね、番組も。ローマ字よしさん、金魚ありがとう。あら、そうなのか、配信見終わってから朝まで。おお、疲れてたんだね、よしさん。三毛猫さん、いらっしゃい。カポさん、いらっしゃい。猫ぷー、パチパチ、ありがとう。野菜炒めさん、いらっしゃい。睡眠鏡さん、ありがとう。服部ちゃん、ありがとう。花火爆弾、あ、金魚、ありがとうです。カリタン、結婚して。ようちゃん、尊い、結婚して、ありがとう、いっぱい。お、天童さんもありがとう。私と沢崎さん嬉しいな。あ、ねえ、ローマ字のマサさん、昨日放送のさ、ネット M リーグで麻雀ファイトクラブの総選挙のことを触れてくださってね。それ知らなくて、私
大体ね、あの楽屋の時に大体のこの説明があったりするんだけど、そのファイトクラブのことは全然知らなくてすごく嬉しかったです。あのモニターにまでね出してくれて、現在2位っていうのも出してくれてました。ありがたや、頑張ります。雲の十座さん、ありがとう。ヤッピさん、いらっしゃい。カリタン、レインボースター10個ありがとう、いっぱい。今日もミッキーローズさん、ありがとう。え、カリタンめっちゃいただいてた、ありがとう。キラキラキラ、すごい。トラガンバさん、たかしさん、ありがとう。ローマ字マサさん、金魚、ありがとう。え、ちょっと待って、遅れすぎじゃない。マコリンさん、いらっしゃい。トラガンマさん、金魚ありがとう。マサさん、100キラありがとう。今日は胃カメラの検査してきた、麻酔で寝てる間に。お、えらい、お疲れ様。胃カメラ行ってきたのかい。バタコさん、ありがとう。サイさん、ヤフカラホーさん、ありがとう。あ、目薬大丈夫だったもう大丈夫になった。さっきさ、まばたき忘れてたからだ。え、特典コード入力したら、え、おめでとう、嬉しい。虹色さん、100枚投票券ゲットしたって。え、それ最大の投票数じゃ、投票券じゃないそれ。わ、きにゃこの隣、あ、見えた。これいただいたね、ぬいぐるみ飾ってるんですけど、またえ、ちょっと持ってこようか。よいしょ。はい、かわいいかわいいよ、ありがとうございます。これね、すごいね、あの、あ、どこの国だったかな、日本のお熊じゃないんだって。かわいい、飾ってます、ありがとう。え、そうだよ、今日は上も下もパジャマよ。え、もうすごい今日、え、すごいよ今日。ほら、もういただき物でできてるじゃん私今日え、なんかこう夢かわいくない？飾っときます。ありがとう。あ、のり告知ありがとう、所さんの。あ、ここ読めとったわ。NHK のサイトに予約の予告載ってますか？そうなんだ。はい、予告載ってるって、みんな次週の。え、それ見たいな。ようちゃん、フルありがとう。テレビ出演でNHK さん、日テレ、TBS、テレ朝、富士、制覇してるかな、制覇してる、もしかして。わ、なのちゃんありがとう、スーピーズだった、嬉しい。なおさん、お疲れ様。あら、がっつり映った、テレビ出演したの、すごいじゃん。ひらがなのカズさん、ありがとう。小太郎さん、金魚ありがとう。ハブ侍さんも録画ありがとうございます、嬉しい。小バキンさん、ありがとう。ハブ侍さん、星花火、小太郎さん、金魚ありがとう。アンドワンヌさん、100キラありがとう。
予告釣りの他に、あ、牡蠣食べてた。牡蠣も理由があるんです。牡蠣を食べる理由が。ゆっくりトレインさん、まーさん、やすぷっちんさん、ありがとう。 SP のマイリーグは CPU プロ3人をメンバーにしてチームで勝ち抜き戦。お、全然知らない世界だった。ヤマピー、え、そうなのか。 CPU プロ3人をメンバーにして、なるほどなるほど。チーム4人チームってことか。おしるこさん、ありがとう。ひらさん、たこ花火、いなっちさん、ありがとう。りっちゃんさん、はじめまして、ありがとう。おさぴーさん、うまー。ブレイブさん、パチパチ、ありがとう。 SP のガチャのボイスでひなほちゃんのポンとかチーとかロンを、何度も聞くことができます。だって、え、それ初めてじゃない？そうか、ガチャで私が当たればいつでも声が聞ける、聞けるそうです。聞いてね。あ、テストさん、ありがとう。インスタのアカウント新規登録してくれたの、ありがとうございます。クルーガーさん、ありがとう。トロケルさん、キラ100、ありがとう。みひろさん、ローマ字ゆうたさん、あ、仙人さん、ありがとう。あら、なんと嬉しい。スエさん、ちょっと見とく、それ。アマトーさん、アイス、ありがとう。ハチハチチさん、いらっしゃい。19分29分、やばいやばい。おひなて、今まであまり見てこなかったジャンルのアニメ。私でもスポコンとかはあんまり詳しくないよ。多分スポコンとかちょっと昔というか夏い感じのアニメ。私が知ってるのは13、4年ぐらい前ぐらいからのアニメかな、ずっと見てたのは。イエベとか、そうそう、ブルベとかいうやつです。そう、ナオさん、マテラでやった一回。ブラッチ鍵や、ありがとう。髪型は砂巻きだった。髪型はね、そうだね、ここ編み込んでもらってたよね。そう、メイク、髪はね、あの衣装を決めてからどんな感じにするかね、メイクさんと話し合って決めました。マヒマヒさん、いらっしゃい。なのはちゃん、お風呂ありがとう。ゴードンのメイキング映像、え、メイキング映像出てた？4日目に出てましたか。虹色さん、似合う、ありがとう。アッシュさん、目の色、ああ、そうそう、パーソナルカラーの話してた。イエベブルベ。ヨッシーさん、ありがとう。ひなわちゃん、原色着ない感じ。そうだね、原色あれでしょ、真っ赤とか真っ黒とか真っ白とかってこと。のり、尊い、ありがとう。イエベ夏と予想、え、光栄さんがってこと。私、あ、ね、夏はね、ブルベになるね。ブルベ夏、ブルベ冬、イエベは春と秋だね。そうなのよ。まあまあまあさん、 SQSQ さん、笠文化さん、あ、海風さん、見てね、宝さんの。お、きなこいさん、どこの海かはお楽しみに。100キラ、ありがとう。そうよ、いっぱいね、ロケさせてもらったよ。青系が似合わないので、イエベ。あ、そうなんだ、さとしさん。
明るい色か暗い色かでなんか分けた方が分かりやすいかも。山本さんいらっしゃい。お、カズさん花火爆弾ありがとう。今度ひなほちゃんにイベントでパーソナル診断&コーディネートショー用意してほしさ。え、出たいそのイベント。のぞみさんお疲れ様ありがとう。はらめ太郎ありがとう。下はね、そうそうゆったりとしたズボンですね。え、そうなの。猫プすごい。お仕事でパーソナルカラー関わりあるんだって。わあ、じゃあ診断してもらったんだ。え、すごいんだけど。女子力高いわね、猫プ。しかもブルベ夏だった。めっちゃいいじゃん、ブルベ夏。憧れですね、ブルベ夏は。ヤマピタコ花火ありがとう。え、お願いできる、ブラッジ。職場の朝礼当番で9月3日え、しかもおお100人もいるの朝礼の時。すごいやん。ツンピースの話しようかって言ってくれとろ。龍星花火金魚ありがとう。ヒロさんそうよ、愛媛やばいみたいだから台風気をつけて。おさぴんさんラブレター。ピンさんいらっしゃい。シムさん晩安。おいしいよめちゃくちゃ。あ、やっぱりちょっと充電こっちもしなきゃだ。犬猫さん乾杯。いや、やっと乾杯してるこれ。ペクポワさんかわいい、ありがとう。モーコン、モーコン、モーコンさんありがとう。このお供はファミマかな、ファミマな気がする。のぶしゃんおやすみ。秋山さん花火たこ。ローマ字よしさんいいね、ありがとう。エピオンさんありがとう。明るい春っぽいですか、よしさん。お、髪の色とかもね、明るい方が似合うか暗い方が似合うかで結構分かったりする。ブルベ夏って診断されたけど、え、診断してもらったの、秀幸さんも。同タイプの有名人が爽やか揃いでなんだか申し訳ない。え、いいじゃんブルベ夏、めっちゃ。じゃあこう爽やかな色が似合うんだ、で水色とか着てみてよう。いつもオレンジ着てもろてるから。ローマ字のマサさんいっぱい金魚ありがとう。あ、ハーブ侍さんもだ、ありがとう。金魚わあ、そうか、ヨッキーさんもう24時間テレビだ。また1年経ったんだ。バンクーバーさんいらっしゃい。最近蚊に刺されて痒いです。蚊に刺された時どうしてますか。そう、これがさ、私今年まだ1回も蚊に刺されてなくて、どうしちゃったんだろう。人の血が流れなくなっちゃったのかな。今までさ、毎年めちゃくちゃ刺されてたの。すごい、気づいたらさ、こうなんかポコって腫れててさ、わ、また刺されたとか言いながら、あの、あ、私はウナやったっけ、こう塗ってますね。持ち歩き用のウナがあってそれ塗ってたんですけど、今年は一回も刺されてない。結構外には出てるんですよ。腕焼けもすごいしたし、すごい腕も焼けちゃったしね。けど多分なんか蚊がいないのかな。蚊っている？今年暑すぎていないんじゃない、もう。すごいさ、出会わないんだけど、なんかこう刺されなくてもさ、うわ飛んでるわみたいな見える時あるじゃん。それもない。
たまごサンドさん、ギギさんありがとう。バンクバーさん、100キラ80ありがとう。バンクバーさん、パチパチありがとう。はちみつさん、のんびりしたいねんさん、ロハンさん、あおちゃん、てんへんさん、ハロランさん、赤花さんありがとう。なんなんさんいらっしゃい。ね、海風さん大島さんが振ってくださってたね。ハロランさん、金魚ありがとう。そういよ、ほんといただき物コーデたよ今回。底辺さん、フルありがとう。今日もかわいいでしょ、ぬいぐるみ。熊なのかな、熊がウサギになってるんだよ。ウサコス、ウサ耳はあったかもしれないな、カチューシャ。ヒロリンさんいらっしゃい。ん、ちゃんかんかな、大工さん。めちゃくちゃ珍しいね、それ。めちゃ珍しいじゃん。上がったの。ももさん、お晩です、ありがとう。明日かんだ。あきえもんさん、フルありがとう。ありがとうです、予約してくれて。ラインポンさんありがとう。ガロさん、タコ花火。はやてさんいらっしゃい。テストさん、レインボースターありがとう。ロコモ、オカメさん見てくれた、 M リーグありがとう。ラインポンさん、花火。フジモンさん、星花火ありがとう。はやてさん、花火爆弾。ハラメタロン、金魚だ。お、かまいさんもフォローありがとうです。どっちもアカウントフォローしてくれたの。おかむさん、100キラアポンありがとう。そうなの、遅れてたのに。だってもう48分だよ。クラッシャーさんいらっしゃい。ゲモンさん、間違えた。クラッシャーさん、パチパチありがとう。風早さんありがとう。今日もともえさん、ローマ字マサさん、バラありがとう。ハイキューも見てないね。ハイキュー、あ、当時ね、すごいリアルタイムで一期やってた時はちょっと見てたかな。あ、すごいさ、そのお話面白いからさ、好きになったら一気に見ちゃうんだけど、結構何期も続くことが多いやんね、スポコンって。追えなくなってきたりする。ブルーロックもね、一期の十何話くらいまで、すごい途中まで見ちゃったな。面白いけど、すごいさ、張り詰めてるじゃん、空気が。寝る前とかさ、見るときよくなんか、まあ、ゆるいゆったりした日常アニメを見たりすることが多くなってきて。そうなの、お話はめっちゃ面白いよな、スポコンとか。泣けるスポコン系。赤3着くらい着てるよねって。赤、そうやね、なんかパキッとした色で一番着てるのは赤かな。赤も好きなんだけどね。小石さんね、嬉しいです。フルトところさんの、夕方6時です、嬉しい。大工さんありがとう。210100キラありがとうです。告知はね、いっぱいあるんだけど、今日告知させてもらったんですけど、 NHK 放送の所さん事件ですよという番組に出演させていただきます。次週というか
次の回で出演させていただきますので、ぜひご覧ください。ちょっと放送時間は、あら、ちゃんとした時間はね、さっき告知されておりましたので詳しくはそちらを見てね。はい、6時夕方18時5分から31日の土曜日の夜だ、嬉しい、出演させていただきます。あと麻雀ファイトクラブ SP の方でもいろいろ新しく登場させていただいてることもあるので、ぜひ遊んでみてね。ガチャに私もね、出てるんだっけな、出てるよな、新しく出たみたいなので当ててくれたら嬉しいです。マサさんお風呂ありがとうございます。ええな、おやすみ、ゆっくりして。いいな、いいな、ていい、はい。今の台風で実家は大丈夫なん？対策せねば。ほんまやね、私の実家ね、大丈夫かな、なんかね、そう、心もとない心配。私のお家、ヒーローさんいらっしゃい。お、自転車乗りさん、大輔さんありがとうです。わあ、チョコレートさんありがとう。全部デイデイ、サンデー、あ、サンデージャポンはまだ出させてもらったことないかな。富士のドッキリ番組、そうだね、ドッキリグランプリも出演させてもらったね。歌番組、ネットMリーグ、ほぼだ。じゃあ選曲、え、サンデージャポンでなんか出てたっけ。オレンジしか来ません、本当。ひでゆきさん今年のひなほちゃんの血は美味しくない。そうなんよ、多分私の血が悪いんかな。ニッシーさん、スイズさんありがとう。あ、温度が高すぎてやっぱ出てこれないのかもね、蚊が。確かにね、夏バテしてるのだ、してるのだなんか言葉おかしくなった。夏バテしてるのだかも。そう、大型だからさ、もうなんか友達とかといってもさ、いや、どこ歩いてきたんってくらい、すっごいもう刺されててさ、本当に同じとこ歩いてるのに。今年は全然だよ。ドナルドさん、おかきさんありがとう。チョコレートさん、金魚ありがとう。わ、確かにようちゃん、足きれいにしてるのって大事らしいね、蚊に刺されないために。確かに私お風呂に入る回数も夏になって倍ぐらい、倍以上になってるわ。腕焼けは釣りロケの原因、いや、めっちゃ前なんよ、ロケさせてもらったのはね、まだ確か夏が来る前だった気がするからあれだね。まあこれはね、全然こっちで焼けたやつよ。おかきさん、バラありがとう。人の血じゃないってとうとう妖精になった飛びたいな、妖精になって。おかきさん小判、ドナルドさん100キロありがとう。ラブレター、ムラチンいらっしゃい。大文字のケンさん、ガオパパさんありがとう。おー、小石さん今日刺されたカニ、確かにもう秋頃に大量に出てくるのかな、もしかしたら。しんいち、パチパチ、ストリートくんいらっしゃい。
寝てる時飼いますか、いつも、よしさん。うわ、寝てる時いるのめっちゃ気になるな。ストリートコ金魚ありがとう。ケンさんもありがとう。あ、ワンガンさん、太鼓の奥もありがとう。太鼓の奥も、ケンさん金魚ありがとう。ワンガンさんフル、ヨッチさん、宮内さんありがとう。ドナルドさんフルありがとう。あ、ヨシンコもありがとうね。ワンガンさんありがとう、衣装も見てくれて。ありがとうだよ、新一。フルとファイトクラブ始めてくれたのか、ありがとう、嬉しいな。タッチもね、見てないかな。アニマックスとかで見てた気もするけど覚えてないかも。モロイザさんありがとう。孫悟空さんいらっしゃい。いやそうよ、スラムダンクもだから見れてないわけ。見たいけどな、スラムダンクも。孫悟空さん、星花火ありがとう。まめまめさん、ローマジユキさん、タコ花火、まめまめさん、パチパチありがとう。コトクさん、お疲れ様。おー、村ちんも頑張ります、見てくれてありがとう。エムリーク、お、バンクバー様ありがとう。カシオジャンシってね、書いてくれてるみたいだね。さすがっす、ポップマスターさんありがとう。武田ひなほで登録してくれてるらしい。あの、全部あれか、予約してくれるやつか。ありがとう。N1643 いらっしゃい、ありがとう。お、ブーちゃんね、乗ってるらしいんだけど、私も見たいよそれ。よっちさんいらっしゃい。そうなの、まーちゃん、所さんの番組に乗ってた。そう、次週です。おさぴーさんバラありがとう。それでいいのだバカボン本当だよ、バカボン、バカボンになってたねVTR 出演か。あ、そうだね、ほんとじゃあめちゃくちゃ前にあれだ、新日本アイドル音楽祭っていうので優勝させてもらって、竹山 3.5 が、その時に爆笑問題さんに初めてお会いしたんですけど、そうなんですよ、その時だね。わあ、ありがとうね。ライジンさん、ピョコニンさん、ゆるい人々さんありがとう。ピョコニンさん、金魚ありがとう。花粉始まってる？早くない？秋花粉か。なんだ秋花粉って、何が飛ぶの？えらい、お弁当作ってるの？ポッパースターさん、レッツさん、アルプのライオーさんありがとう。ありがとう。バガボン知ってるよ、見てたよ。寝れなくなるほど面白いだって、スラムダンクね、見たいね。マヌピーさんかな、マヌビーさんか。モリモリさんありがとうです。コシさん、花火ありがとう。よし、あ、追いついたんじゃない？あ、ぴったりじゃん、ぴったりだった、ありがとうございます。よいしょ、よし、ランキング読みしよっか。はい、ありがとうね、今日
今日も遅くなりました。吉子さんいらっしゃい。ポイテは13位。じいさんだ、ありがとうじいさん。 Thank you, good night、 ありがとう。12位、にじいろさん、ありがとう。ヒハー、ありがとう。11位、ブラッチー、ありがとう。遅くまでありがとう。10位、ハーブ侍さん、今日もありがとう。誕生だよ、おやすみ。9位、あ、おやまぴー、ありがとう。おやまぴー、今日はタイヤリでした。8位、ローマ字ゆきさん、ありがとう。ゆきさん、たくさんだね、ありがとうでした。ラッキーセブン、お、ローマ字のまささん。7位、遅くにありがとう。今日はいい日になるどい、なるどい。6位、ワンガンさん、ありがとう。ワンガンさん、誕生だ、今日もありがとうね。5位、ワンダーさん、ありがとう。ワンダマークさん、いつもありがとう。壇上、おやすみ。4位、おさぴーさん、あ、おさぴーさん4位です。いっぱいありがとうございます、たくさんありがとうね。そして3位、あぼん、テストさん、すごい、テストさん3位です。今日もありがとうです、いっぱいありがとう。そして2位、あぼん、おがこはん、おがこさん2位だ、めっちゃいただいてた、たくさんありがとう、おやすみ。そして今日の第1位、あぼん、かりたーん、すごい、いっぱいレインボースターもたくさんありがとうね。おやすみ。ということで、おお、すごい、4547盛り上げだ。はい、ありがとう。今日はパジャマ盛り上げ、スーピーズ盛り上げだよ。はい、ということで、毎日夜10時半頃から配信しておりますので、ぜひルームフォローしてまた会いに来てくれたら嬉しいです。今日もありがとう。はい、ということで、最後なんか眠りソング歌って、なんか久しぶりになっちゃった、眠りソング歌って終わりますので、リクエストお待ちしてます。リクエストタイム、よーい、アボン、スタート。ようちゃん、かわいい、ありがとう。お、ふぶ、ふえ、ぺ、ふ、ふぶり、ふぶりやんしやさん、ありがとうございます。よし、お、テストさん、ありがとうで、ありがとうよ、かわゆい。どうしようかな、ほんとこう眠りって感じがいいな。君はずらい、君の知らない物語、風になる、いいね。世界の約束、あ、恋さんね、深海少女、懐かしい、キスハグ、ロマンティックイカ焼き、風になる、ロージー、一番の宝物、いいね。マリーゴールド、若者のすべて、ええよな。ちょっと歌えるかな。大志くん、いらっしゃい。何語で書いてんだろうね。夜空の向こう、おお、国立小坂、わあ、夏の終わり、ねのり、366日、花水木、海の声、いつきの子守唄、隣のトトロ、いい日旅立ち、キスハグ、おお、キスハグ、時の流れに、身を向かわせ、スイートメモリー、夢の中へ、なだそうそう、胸金さん、いらっしゃい、三日月、ライオン、ライオン、あ、どうしようかな。
じゃあうわー迷う。じゃあ今日はちょっとこれが多かった、これがちょっと多かったからこれにしようかな。See
うさんのキスハグ。ありがとうございました。リクエスト、ワンダーさん、プラポー、ありがとう。いっぱいいただいてたな。たくさんありがとうです。おー、シルファーさん、ローマ字ヨシさん、ミラボありがとう。虹色さん、ミラボありがとう。ワンダーさん、ありがとう。ミラボ、チョコレートさん、わー、シルファーさん、テストさん、オガコさん、オサピーさん、いっぱいいただいてた。ミラボありがとうです。ありがとうね。ひりきさん、テストさん、やわさはさん、ありがとう。はい、では遅くまでありがとう。みんなおやすみ。バイバイ。